オイラが一番手の狼男なんですよ。怖いでしょギャルー。全然。いいんです。どうせオイラはしくしく。そんなことよりぷよぷよするんでしょ。そうそんなこととはひどいじゃないですか。ガルー。すごんでも怖くないよ。うじうじいいんだ狼男。女の子が温泉に入ってる。僕も入りたいな。入ってもいいよ。本当？わーい。いい気分。私が2番手のスキュラなんだよ。そうなんだ。よろしく。ゆっくり入ってから勝負しようね。ふっふふんふっふふん。まだ入ってるの？僕もうダメだ。頭がクラクラしてきたよ。この時を待っていたの。これで勝負は私のものなの。でも私ものぼせたにょ。は
Oh, beautiful! あれ、あなた練習モードにいた人ね。ちっちっち、あれは弟なのだよ。本来ならばお嬢さんの。だってそんなことしたら。そう、18歳未満お断りになってしまうのだよ。だからぷよぷよ地獄で正気を吸うことにする。はあ、よかった。Oh my god! 何これ。うわー、ちょっといきなりなんて卑怯だ。
ぼーずいぶん気持ちよさそうだね。ぼーでもおかしな顔、なんにも考えてないって感じ。あ、怒った。いきまーす。
シュルルルずるい。3対1なんてありなの？わかりました。ありでいいです。いきまーあれ？誰もいないや。もしもーし。だったら今のうちに。
欲しいな。失礼な僕の笛の音だぞ。これがハエが飛んでいるようにしか見えないけど。なにー、お前みたいな芸術のわからないやつなんかこうだこうだこうだ。痛いよ。いきま負けちゃった。ピッチピチよ。あなた、私をいじめに来たのね。いえ、そんなことそうよ、は。そうに決まってるわ。あのひどいわ、私何にもしてないのに。この手のタイプだったとは。いきま